大統領が今シンガポールに到着しました。手を挙げてトラックを降りていきます。自信のありそうな表情を浮かべています。これから歴史的階段に登ります。大統領が今シンガポールに到着しました。手を挙げてトラックを降りています。自信のありそうな表情を見せています。これから歴史的階段に登ります。